本日はキャンプ道具の紹介をしたいと思います。まずバッテリーがないときはただのブランケットとして使うか、もしくは枕代わりにして使ってます。これはまあ普通に穴掘ったり、あとは炭火を移動させたいときとかこれを使って炭を移動させてます。水1人2リッターは必要ですね。1日これは非常食、オートミールかな。まあハイキング行く時にちょっと食べたり、すごいお腹空いた時にすぐ食べられるように常備してます。あとはアルミホイル、これも重要です。これも必需品です。アルミホイル、あとはパック式のコーヒー、これもすぐ作れるんで入れてきます。紙コップ、これマシュマロ焼くためだけに使っているものです。こんなのもう買いましたけど、あんま使わないですね。ナイフ焦げるんでしょう。早く数分、油、これはもう必需品ですね。これで唐揚げやったり、あとは火炊くときにこれをちょっとかけると火のつきがすごくいいです。紙とかに一回湿らせた方がいいですね。あとはあれかコールマンのプロペイン、まあこんな風にして使います。これはもうあんま使わないんですけど、朝寒い時にコーヒー一杯飲みたいという時にすぐかけるんで、これは必需品かな。お湯沸かすためだけですね、ほとんど。まああとは炭を早く燃やしたいときはこれつけて、この上で炭を一回炙ってですね、この上で炭を一回炙って、それから炭を火鉢に入れればすぐにつきます。これも重要です。はい、10ドルぐらいで買ったんですけど、これ斧です。小型斧、これ釘も抜けるのかな、木も抜けます。これ重要です。木が湿ってる時とかにこれで木を細かくしてすれば、濡れてる木でも燃えるんで、これ重要ですね。これもあるんですけど、これもらいもんなんですけど、まあ電気がただ作ってるだけなんですけど、あんまり良くないですね。でこれ充電式なんで、普通の家庭用100ボルトで充電できます。でこれ入れてパチッてやればつくんで、まあ暗いキャンプは光はあればあるほどいいんで使ってますけど、そんなおすすめではないです。買うほどのものではないです。これもライトあるんですけど、
これ最悪です。今これ電池がないんですけど、なんで電池がないかっていうとですね、これロックがないんで動いちゃうんですよね。くるくるってくるくるって動いちゃうんで、これは箱にしまった時にクッてなっちゃってるんで、ずっと電気がついてる状態になっちゃうんですね。なんで電池を一回一回外さなきゃいけないんで、それがまあめんどくさいっていうか。牽引ロープで金切りを使ったことないです。あ、一回使った。湖でハマった時使いました。これも充電チャージ式のやつなんですけど、これはまあまあお気に入り。両方つく、結構明るい。タイヤのゲージですね。タイヤのゲージ、あとはスロット虫除けスプレー必需品。そんなもんかな。長靴、これはもう長靴です。靴が濡れちゃった時の替えとか、誰か他の人でハイキング用の靴が持ってないとか、なんか濡れたくないとかっていう人はこれを貸してあげます。で、これこの台自分で作ったんですけど、もうちょっと高ければこの中に行く予定だったんですけど、この台があんま高いと使いづらいんで、この高さにしてこれが入んないんですよね。まあしょうがないです。で、さっきからずっとあると思うんですけど、これはですね、椅子です。椅子があると快適度が全然違いますね。この一応持ってきます。2個持ってきます。で、こいつなんですけど、出してこれを外すとですね、なんとテーブルが出来上がるんですね。あっという間です。これの上に、横にさっきの椅子を置いて、まあご飯の料理準備したり食べたりするんですけど、だこれ難点はこの中にまだ物が入っててテーブル置いちゃうとちょっと取り出すの大変ですね。それ難点です。あと、ここにあるトイレットペーパー、これは1個であれば十分だと思いますけど、1個は持ってってください。こっちにあるのがですね、車の工具セット、この車の工具用です。まあ使わない方がいいんですけど、一応持ってます。全部最小がこんなんとか、プラスとマイナスと、19、14、17が欲しかったんで、17と10と8、12、14、まあほんとベーシックですね。まあ、10ミリは一番使うと思いますね。10ミリ、12ミリとか。これはバッテリー、
オフロード走ってってバッテリーが緩んできちゃったのかな、緩んできちゃった時とかに使ったぐらいで、あとはあんま使わないですよ。あと電球か、電球が切れた時、このランチューカバー外さないと交換できないんで、プラスが必要です。あとこれはストラップガッチャってやつですね。ガッチャ、これ使い方は知らない人もいると思うんですけど、このガッチャですね、基本は外から中です。だからさ、こう閉まるじゃないですか、外から中に入れてガッチャです。で、これ外す時も分かんない人も結構多いんですけど、こういう風になって閉まるじゃないですか。そしたらここに行くんですよ。で、これだけ押せば普通は行くんですけど、こっちにももう一個スプリングがあって、こっちを両方やらないと伸びないですね。なんでここだけ一生懸命やっても引っ張れない時があるんで、必ずこの内側の方も引っ張ってください。そうすると抜けます。で、あとはなんでガチャの説明してんだろう、これよく最後結んで、こう、まあ短い紐が短ければいいんですけど、こうやってこう締めて余るんですね。この余った処理は、まあ、僕はいつもここにくるくると2つか3つ折って、この穴の中にズボッと入れて、こうしてここで締めちゃいます。まあそんなにきっちり締まるわけじゃないですけど、まあ締まります。ちょっとプラプラしないで、まあ、車を傷つけたりとかしないです。あとはスペアの電球、これはフォグライト用です。24ボルト使ってるんでレアなんで一応持ってます。これはフラッシュライト、つかないね、フラッシュライト、これも24ボルト用なんで一応入れています。で、下のが、まあ、何かと便利です。下は本当は、あとはコンプレッサー、ちっちゃいコンプレッサー、これも普通に挿して使うだけです。これは、はっきり言ってうるさいです。まあ、エアマットレス広げるときぐらいしか使ってないですけど、車のタイヤも一応入れられるみたいです。いざキャンプとなったら、これ持ってきます。この炭ないんですけど、ちょっとあるのかな、持ち運べるし、炭ですね。これ十何ドルで買ってまだ持ってます。もうペンキとかも全部剥げちゃったんですけど、まあまだ使えるんで使ってます。で、ちょっとこれ汚いんですけど、本当に汚いんですけど、これ網です。これコールマンだと思うんですけど、これも十何ドル売ってて、これ超役に立ちます。でこれロックされてて、何がいいかっていうと、ですね、これはですね、例えばここに肉を置くじゃないですか。肉を置いて、こういうふうにして挟めるんです。わかりますか？ここに肉を置いたら、こういうふうにして挟めるんです。で、ロックができるんです。おー、まあ、ここにひっくり返せるんですね。
簡単です。熱くないです。これは超いいです。おすすめです。トングこれもトング1とトング2これ洗おう。まあ1個は炭をいじるようで1個は肉を焼くようかな。わかんないです。ごちゃ混ぜです。ご覧のとおり汚いのと、あとちょっと匂いもするんで、普段は車の中入れてません。キャンプに行くっていう時だけしか入れてません。あとこれ結構ガチャガチャ言うんで入れてないです。ただこれ持ってって持ってきて入れるとしたら場所は決まってるんですね。これ持っていくときは入れるとしたらここです。ここに入ってます。大体室内の方なんですけど、どれか、まずこれ見えるのがこれ CB ラジオなんですけど、一応配線とか全部やってあってつくんですけど、これは1回しか使ったことないです。他に持ってる人がいないと使えないんで、まあ使ってないです。あと結構重要なのがこいつですね。こいつデュアル GPS とかっていう、これネットで Amazon かなんかで90ドルぐらいで買ったのかな、買ったんですけど、まあこれ Bluetooth でこの携帯の方にロケーションを教えてくれるやつなんですけど、で Google マップだとこのなんていうのか現在地はわかるんですけど、これ山の中に行くともう電波がなくなっちゃうんで、地図が出てこないんですね Google マップなんで。このフィッシング用にと思ってこのダウンロードしたナビオニクスっていうこのソフト本当は海とか海用なんですけど、で海でなんだ川とかレイクかこう深さが出てくるんですね。きちんと何メートル何メートルって、でそこに GPS が行って使えるんですけど、一応トレースしてくれる機能があるんで、このフィッシングポイントとかこういうの設定しとけば後でここで釣れたんだとかっていう目安になるんで、これは使ってます。これを使ってます。ナビオニクスです。でこれ今地図が一応出てるんですけど、本当にこれと同じようなことをあそこで山の中でやると何も出てこないんですよ、ここに地図が。なんですけども自分の走ってるところとか道はこうトレースできるんで、自分で道を作ってる感じですか。自分の道をマップと照らし合わせて今どこにいるんだっていうのを調べたりとか、あとは目的地までどれぐらいかだろうとか、どれぐらい歩いたんだろうとか、どれぐらい走ったんだろうとか、まあいろいろわかるんで、まあ普通のナビなんですけど、まあ持ち運び便利なんで。ただこれ Bluetooth 使ってると、この携帯 3GS なんですけど、1日ぐらいしか持たないんで、もしこういう携帯マップを使ってどっか旅するときは予備のバッテリー持ってった方がいいですね。カチャンってつけるやつ、充電できるやつ。まあそれ今これないんですけど、それ持ってきます。そんぐらいかな。あとはですね、これ普通に寝袋、どこのかよくわかんないけど1000円か2000円ぐらいで買った、2パウンドって書いてあるから0.91キロ、軽いです。これ結構軽いです。こっちは重いです。重いけど何度まで平気だったか、0度マイナス10度、これは暖かくていいです。こっちはまあ2個持っていきます。1人でも2個です。2個、1個下に敷いて1個上とか、まあ2個あるといいです。この鍋1個で揚げ物からなんだ卵焼きからお湯沸かしたり、ほぼ全部真っ黒です。まあテフロンとかないんで焦げ付きやすいんですけど、まあこれだけあれば十分です。これは、
ヤマハの 9.9、2ストロークのアウトボードモーター、トップガードついてるんですけど、これに何回か助けられましたね。このガードはあってよかったです。これ閉まっちゃったんですけど、あとは皿ですね。皿、これ普段はいつも紙皿です。洗うのとかめんどくさいんで、この間はもうこれ捨ててもいいやと思って持ってったんですけど、結局持って帰ってきちゃいました。あとこれフォークとかナイフとかトングとか、まあプラスチックじゃなければ木とかだったら箸で全然、割り箸で十分ですね。これは水タンク、別にいらないですけど、もらったんであんま持っていかないです。ちょっとこれエクストラなんですけど、これカニカゴです。あん中に鶏肉を入れて、この奥のところに鶏肉入れて、1時間ぐらい放っておくと海でカニがここから入って取れるっていうものです。まあいっぱい取れる時もあるし取れない時もあります。日本に持って帰ったら取れるのかな。あとこれはなんだ、何、防弾チョッキじゃなくてなんだ、チョッキ、フローティングデバイス。あとこれパドル、これも、まあ、行く時によって持っていくか持っていかないか。あとこれクーラーボックス、あんま持っていかないですね、重いんで。もう鍋、この鍋結構いいっすよ。そうですね、これスプーンとかフォークとか箸とか全部使い捨てです。洗うのめんどくさいんで。靴です。靴、これコロンビアの靴なんですけど、これ何がいいかっていうと、このベロの部分がちゃんと、なんていうんだろう、こう分かれてないんですよ。なんでここに雪とかが詰まっても一応靴下の中入ってこないから、これはいいです。まあ靴は何でもいいでしょうけど、とりあえず防水の靴がいいですよね。はい、自転車です。これもうなんかもらい物みたいなんですけど、一応いいです、結構いいです、気に入ってます。これで肋骨骨折したけど満点倍。まあアウトドアに怪我はつきものかな。ネタです。もう全然キャンプでは使わないです。こいつです、思いっきりネタです。これやり方はですね、ここに見えるかな、このマグネシウムのを削ります。マグネシウムを削ってここに火がつくという